はい、ちくわでーす。今回はティアリングスペースというゲームをご紹介します。こちらのゲームは3対3で、コンピュータと戦う PVE やプレイヤー同士で戦う PVP が楽しめるアクション RPG となっておりまして、グラフィックがとても綺麗で高いクオリティを誇るゲームとなっております。で、プレイヤーはキャラクターと武器を選択してバトルをスタートしまして、バトルルーム1、バトルルーム2、ボスルームという順番にね、マップを進んでいくようで、そのね、途中にあるマジッククリスタルというものを壊して、キャラクターの才能というものを強化させたり、ポータルというものを使って敵チームにテレポートをして邪魔をしたりしながら、対戦相手よりも先にボスを倒した方が勝利となるようです。で、こちらのゲームではキャラクターの他にも武器 NFT というものが必須アイテムになるようで、近接武器となるダブルナイフ、剣、ハンマーや弓、クロスボウ、スタッフなどの範囲武器などもありまして、レアリティによって稼げるトークンが変わってくるようです。ただね、プレイヤーがゲームを開始したときに無料で入手できる非 NFT の武器もあるようで、トークンをね、稼ぐことはできませんけれども、フリートゥープレイにも対応してそうです。はい、でこちらがね、ティアリングスペースの公式ホームページになってまして、サイトもね、非常によく作られたサイトになってますね。非常にクオリティが高いサイトになってます。で、こちらにはね、武器というものがありまして、どんなキャラクターでもね、どんな武器でも使えますよと。で、武器は希少性と属性が異なりますという武器がね、6種類ありまして、まあ、こういうね、深海の骨格、これはなんかスタッフかな、スタッフとかこういう、ね、弓とかを駆使しながら敵と戦っていくという感じですね。で、この武器によって、こういうね、なんかこうスキルのようなものがありまして、エンバーリングとかね、こういうね、スキルをね、駆使しながら戦うという感じみたいです。で、あとはね、キャラクターもこんな感じで6種類いまして、ブローリン・ジャングル・ガーディアンというキャラクターとか、あとはね、ヘイリーズ・ロング・ホーンド・ハンター、名前長っ。メズドリ・ルナ・エンフォーサー、なんかね、めっちゃみんなかっこいい名前ですけど、めっちゃ名前長いですね。まあ、こういうね、いろんなキャラクターがいると。で、このね、キャラクターにもこういうね、独自のスキルを持っているという感じみたいですね。まあ、なのでね、こういうキャラクターのスキルと武器のスキルをね、合わせて、自分がね、操作しやすい方法でバトルをするという感じですね。はい、こちらにね、ロードマップがありまして、今現在はもう2023年第3四半期に入っているんですけれども、ちょっとまだね、ゲームの開発は遅れてるのかな？まだね、オープン、マーケットプレイスがオープンって書いてますけども、まだね、見た感じマーケットプレイスはオープンされてませんでした。なので今ね、こちらの方の開発が進んでいるという感じみたいですね。なのでね、開発が待たれるところですけども、まあ、今後はね、モバイル版を起動すると書いてますので、スマホでもね、気軽にプレイができそうですね。はい、でこちらがね、ティアリングスペースのホワイトペーパーになってまして、武器システムということで、武器にもレアリティが、レジェンダリー、エピック、レアのね、3種類のレアリティがあるという感じみたいで、でね、このレアリティによっても武器のね、攻撃力が変わるようで、例えばね、ハンマーの場合、武器のダメージ範囲は100から200ですよと。で、レジェンダリーの場合は、ダメージが200、レアであれば100ですよと、こういった感じなので、まあ、こういうね、違いがあったりですとか、あとはね、希少性が高いほど武器の属性値が高かったりですとか、耐久値が高かったりと。あとはね、武器スキルの効果が強いと、こういった感じのね、効果もあるようです。でね、ハンマーにはね、こんなスキルがついてまして、亀裂とかね、地面を粉砕して、シールドを生成しますと。ギガインパクト、飛び跳ねて敵を傷させますと、こういうね、いろんなこういうスキルを組み合わせていくという感じですね。で、武器によっても、こうスキルが違うみたいで、同じね、ハンマーでも、裁きの輪、というね、こういう武器では、
熱意の飛躍というね、爆発的な波を前方に解き放ち、ヒット時に追加のバーニング効果を発揮しますと。あとはオーバードライブとかね、いろんなこうスキルがありますね。で、スタッフというものもありまして、スタッフの中でもまたいろんな種類があって、その中でもまたね、スキルが異なってくると。で、弓、クロスボウ、ダブルブレード、あとはロングブレードというものもありますね。まあ、この中で、ね自分が使いたい武器を選択してバトルをするといった感じです。でね、こちらのゲームでは NFT アバターというものもいまして、このね、NFT アバターを持っていると、早期アクセスとか将来のね、エアドロップなんかがね、できるようで、他のね、いろんな稼ぎ方ができるという感じみたいですね。でね、先ほどご紹介した NFT 武器というものと、であとはね、NFT スキンというものもありまして、このね、スキンは単純にね、キャラクターの見た目を変えるだけではなくて、いろんなね、特殊効果を発動させたり、あとは稼げるトークンなんかも変わるみたいですね。でね、こんな感じのね、NFT スキンだったら、こういうね、ヘッドギアとか、ジュエリー、スカート、髪の毛とかね、腕章、靴、まあ、こういうね、いろんなこう、スキンがあると。で、こういうものを組み合わせてね、こういうキャラクターを作るという感じみたいですね。で、このスキンにもね、ノーマルからレジェンダリーまでの、グレードがあるという感じみたいです。で、こちらのゲームではね、ユーティリティートークンである TSC トークンというものと、あとはね、ガバナンストークンであります TSG トークンというね、2種類のトークンがありまして、で、このね、2種類のトークンの稼ぎ方としては、プレイヤーはゲーム内でプレイして稼ぐためのいくつかの方法がありますよということで、NFT 武器を使用して、リーグマッチや特別イベントなどの様々な活動に参加して、TSC を取得できますよといった方法ですとか、あとは一般のアクティビティでは参加するには NFT 武器を着用するだけで、勝者は報酬として TSC と TSG トークンを得ることができますよと。あとはね、毎日のタスクを完了させたり、あとはね、リーグというものがありまして、リーグレベルが高いほど各戦闘でね、より多くの TSC をもらえますよと。あとは、毎シーズンのリーダーボードのね、トップランカーの人にもまた報酬がもらえるというようなシステムがあります。まあ、なのでね、こういろんな方法を使ってトークンを稼げるという感じみたいですね。はい、ということで、ティアリングスペースご紹介してきましたけれども、まあ、やはりね、一番最初に目につくのはこのね、綺麗なグラフィックと、でさらにね、キャラクターのスキルや武器のスキルを組み合わせて自分だけの戦いができたり、スキンをね、変更してオリジナルのキャラクターを作るなど、いろいろなね、楽しみ方ができるゲームになっていますので、この動画のね、概要欄の方にリンクを貼っておきますので、ぜひチェックしてみてください。はい、ということで今回の動画は以上になります。この動画がいいなと思っていただけましたら、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。